おはようございます。仏教の超基本チャンネルです。本日は墓じまいについて。引っ越しや様々な事情で墓じまいすることになる方、最近は多くいらっしゃいます。お墓がなくなってしまったら、お骨や供養はどうすればよいのでしょうか。まず、墓じまい自体は悪いことではありません。やむを得ない事情や地方の高齢化に伴い、お墓参りが難しくなっているのが現実です。その場合はしっかり墓じまいをしてください。石屋さんなどに連絡をして墓じまいが完了したら、お骨を納骨堂があるお寺に預けましょう。そこで永代供養をしてもらうのが良いと思います。永代供養というのは、皆様に代わって僧侶がしっかり供養をし続けますよというものなので、今後お墓参りなどは必要なくなります。お寺でしっかり供養するので安心ですね。納骨堂があるお寺で注意なのですが、ロッカー納骨や引き出しに納骨するようなものは避けるようにしましょう。お墓でお骨は土に埋めるように、最終的には自然に帰るようにしなければなりません。ロッカーでは骨が骨のまま保管されるので、あまりおすすめはできません。しっかり土で納骨してくれるお寺を探しましょう。日々の供養はお寺がするので、利便性よりはしっかり供養をしてくれるお寺かを見極める方が良いです。また、土で納骨した方が永代供養の費用が高額になるということはありません。私がいるこのお寺、ゼズ商店では5万円から永代供養をお受けしております。はじめに永代供養の費用をいただければ、その後は一切追加料金はいただきません。詳細はゼズ商店までお問い合わせください。墓じまいをする際は、お骨をしっかり土の納骨堂に納めて永代供養をしましょう。いつもご覧いただきありがとうございます。仏教の超基本チャンネルでは、仏教の基本情報を週3回配信しております。動画の感想、リクエストもお待ちしております。ご質問などあればどんどんコメントしてください。高評価、チャンネル登録もお願いします。ありがとうございました。